倫理交渉。吉野家不毛な経済性。遊戯期間。工場期間。遊戯の不毛さ、そして経済性。吉野家バイト、倫理向上機関の妥当性を向かる。調べしてね。どうしてさ、おいしすができすぎだ。おいしきすぎだ、そしてだ。おいしい。